日本人選手は前回に比べおよそ半数の20人、少数精鋭で臨みます。その日本勢が昨日早くも金メダルを獲得。アルペンスキー男子滑降に出場した加納彰。22人中10人がめいちゃん、難しいコースを最高時速めいちゃん、めいちゃん、めいちゃん。見事トップのタイムでゴールし、今大会日本勢金メダル第1号に輝きました。大会で勝つことができたんだなっていうふうに思います。水曜日、6月にワールドカップを控えたサッカー日本代表がニュージーランドと親善試合を行いました。試合は序盤からゴールラッシュ。開始4分、岡崎が裏への飛び出しで泥臭いゴール、先制点を奪います。そして3分後、今度は香川。ドリブルで仕掛けて PK 獲得。それを香川自ら沈め、2対0。さらに1点を追加した後、17分。